あ、そう。はい、どうもミリペンです。今回はこちら以前制作した、APEX 武器 RE45 を使ってサバゲーをしてきました。こちらの制作動画もぜひご覧ください。ということで今回のゲームはエアコキハンドガン戦復活無限をやっていきます。そして今回は APEX 武器を使うということで編集もこんな感じで APEX 仕様でやっていきます。いつもの動画とはちょっと違った雰囲気ですが、ぜひ最後までご覧ください。ゴーだけど走れない。すぐ後ろいます。すぐそこのバリケードに来る。了解です。了解。いたー。はい、ストップ。あ、ごめんなさい。ごめん。うわ。いいよ、いいよ、いいよ。いいよ。あ、いた。いた。どこや。あ、そう。
コンテナの中に一人はい。はい、ストップ。ということで今回の動画はこれで以上です。ではまた次回。